昔のデッキを救いまくって、もうリンクスをやめてしまった人に、リンクスの楽しさをもう一度伝えたい、リュウです。さあ、本日なんですが、KC セカンド奮闘記。KC カップね、私2つデッキ、まあ、ほとんど、まあ、2つか3つくらい、一応、なんかその最終日だけ、ちょっとだけやってみたんですよ。結構楽しかったんですけど、今回は、6部集ですね。6部集使って、KC セカンド、奮闘したんです、俺。結構楽しかったんですよね。まあ、めっちゃ負けたけどね。めっちゃ負けたんですけど、結構楽しかったんで、こちらの奮闘記の、様子をね、皆さんにも、共有できればな、というふうに思ってます。もうほんとね、多分ね、初日とかからもうずっとやってる人ほんと尊敬してるんですよ、俺。めちゃくちゃ辛いじゃないですか、KC カップセカンドって。やっぱ精神的に病むしね。なんで、まあね、最終日ちょっと、なんかその自分の好きなデッキで、なんかどんぐらいいけるのかな、みたいなので、ちょっとやってみるぐらいが、一番なんか KC セカンドをなんかライトに楽しむんじゃないかなと俺思ってるんですけど、それで、今回はですね、ほんと6部集っていうこと、いつの時代やねん、みたいな、デッキを持ってきたんで、これで、KC セカンドを、最終日だけちょっとだけ、走ってみた時の、なんかその、まあこれ、ちなみに、メンバーと一緒にね、メンバーシップの、メンバー、リオの幹部会っていうメンバーと一緒に、ディスコードでみんなで走ったんですけども、その時の様子を、ぜひね、皆さんにも共有しておきたいなというふうに思っております。早速、戦国時代に突入していきましょう。格変突入、デュエル、スタンバイ。さあ、お会いしましょう。エド・フェニックス選手、よろしくお願いします。デュエル、スタンバイ。さあ、このデッキが最強だということを分からせてやるぜ。あ、ちょっと強い。まあ、強欲な技を発動して、で、風魔からの、新鋭特殊。オーケー。で、強欲な技を発動。シャッ。あー、あんま強くねえな。あんま強くねえ。二刀流引きたかった人生だった。支援でちょっと、お祈りしましょう。これなんでしょうね。相手、エド・フェニックスですから、まあ、基本的にはヒーローか月光かなと思ってるんだけど、これはもう二刀流しても関係ないから、もうこうして、いや、でも二刀流みたいな顔して伏せるべきやったかな。ちょっとね、僕ね、ほんとプレイングないんでね、マジでね、こうね、この辺から勝てなくなるんですよね。マグネットフィールドだろうな。マグネットフィールドが、これもう無効にした方がいいんじゃないか。これ、マグネットフィールドってことは磁石だから、磁石ってことは、マグネットフィールドを止めてしまえば、言うてこのターンに使う魔法トラップないと思うんだよね。マグネットフィールド2枚目あんのかい2枚目あんのかい磁石でも言うてさ、これさ、自爆特攻して来たところで、モンスター2体俺いるから、これ次のターン絆使って勝ちだよな。あ、足りねえか。待てよ。足りねえのか100。やばい。あ、殴ってこないやつね。殴ってこないやつ。なるほど。いや、それは甘いだよ。それはさすがに甘いじゃない。これさ、だってさ、深淵の宣告者使ってさ、地属性、岩石族って言ったらさ、なんかどっか行くんじゃないのこれ。あれ、変身したところで結局、これどっか行くよねこれね。で、蘇生トラップとか、まあなんかエネコンとか、そっち系のカードは、その、最強のこの織田信長選手で止めればいいから、はい。深淵の宣告者で、地属性岩石族を指定したことによって、そのモンスターは地属性岩石族にしかなれないはず。俺の記憶が正しければ。出てきてペッていくはず。出てきて着地して即終了みたいな。着地即終了みたいな。よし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 よちなみに今のところミラー性は一回もねえ。狡猾な落とし穴だろ。狡猾な落とし穴を発動されていくが、さあ選択はとことそれを、対象取るか。ここで支援の効果を発動し、魔法トラップカードを一度無効にすることができてしまう。史上最強デッキだ。大戦ありがとうございました。よっしゃ、これいつの時代の KC やってんだ俺。やばすぎるだろ。よしよしよし、いいぞいいぞいいぞ。よしよし、戻していけ。ブラックマジシャンで吸われたポイントを6部集で戻していけ。さあ、お相手の方、ヘルカイザーリョウくんですか。まあでもヘルカイザーリョウくんの場合は破壊と融合があるんで、これめっちゃハンド強そうだけどね。これね、ハンドはめっちゃ強そう。ただこれ言うてさ、言うてなんだよな、これ2ドローしにいけど、もう2ドローってかもう4ドローか。いや、これ結構ね、4ドローはなかなか強いと思うんだよね。4ドローは
さすがに。フォードローはさすがに強い。これ。いや、これね、ロックブシュ、あ、二通り引いたか。いや、これね、あれ欲しいんだよね。え、あの、エクシーズのロックブシュ。なんか、ロックブシュのどうちゃら、なんか支援みたいなやついるんですよ。エクシーズに。あれ欲しいんですよね。これで1体にして二通りを構えてんすよ、俺。これ1体さ、破壊戦とさ、二通りできんやんけ。いや、支援立てない人生だった、これは。かなり。これどうすんだろう。でもコズミックサイクロンとかぶち抜かれると結構きついんだね。いやー、どっちですか、そちら。これさ、1体さ減らしてさ、これ1体減らして二刀流の構えする、なんなら。いや、それワンチャンあるじゃん。これで供物して、いや、フィーヤがなければこのターンに融合できないと思うんだよね。で、キザルで、キザルも破壊される場合ね、墓地から除外すると、破壊免れるみたいなね、効果あるんで、これで、一旦相手の魔法トラップ妨害するみたいな、そういうプレイング。で、あと、相手3000なんで、モンスター戻したら、勝てるかもしんないから、俺。サイバードラゴン特殊召喚強いね。サイバードラゴン特殊。え、これもしかしてさ、このまま殴られるっていうさ、うわ、やばい、それは二刀流ケア、うますぎるだろ、ふざけんなよ、ふざけんなし、やばすぎる。どうしようどうしよう。フーマセットか。フーマ破壊されても出てこれるから、一応フーマセットあるな。フーマ攻撃表じゃないな。フーマ攻撃表じゃない。これはセットしてエンドするしかない。いや、攻撃表じゃよかったか、別に破壊されてもいいから、あのフーマの場合は。でもね、キザルってもう僕ね、デッキに入ってないんですよね。1枚しか入ってないっていう、ちょっと甘え構築になってるんですけども、さあセットしていく。セット殴ってくんないかな、これ。殴って、うわ、三癖つら。殴ってくんないですかね。あ、殴ってくれんだ、マジっすか。あー、なるほど、殴ってくれんのか。あー、これトップどっちでもいいな。トップ刻んでも新鋭でもどっちでもいいんだったら別に刻んでいっか、打点高いし。刻んでいいや、刻ん立てて、で二刀流で、これバック戻ししかないですね。バック戻し、いや、でも前戻したら勝てるかもしんないか。これ二刀流して、いや、でもさすがにバック2枚おろしやん、これ。さすがに、さすがの俺も、さすがの俺っちもこれバック2枚おろしだと思うよ。オッケーで耐えた。で、ここで光るかどうか。ここで光るか。あ、光んない、なるほど。いや、これデッキともそんなに強くねえな、そんなに強くない。で、風魔召喚から、今これ出してくるモンスターちょっと若干ミスった可能性あんな。キザンはトップドローが強かったから、今多分ね、キザンじゃない方が良かったわ、多分これ。これちょっと俺のプレビです、ちょ許してください。で、こうして、で、これで魔法トラップ止めるみたいな、そういう作戦ね、そういう作戦。いや、このデッキだって使ったの何年ぶりだみたいな。まあ、これでちょっと撮影でね、若干使いましたけども、いや、これで KC カップ挑んでるやつやばいだろ、普通に。いつの時代の遊戯王だよ。でもね、今ね、多分ね、デッキから出してくるやつを、まあ、キザルいたらキザルなんですけど、キザルいなかったんで、今多分、あの、新鋭とかでよかった気がしますね。あの、どっちにしたって2100突破できないんだから、トップ引いて、まあ、でも新鋭でも強いかな。新鋭でも、今、エニシでもよかったのか。エニシ引いてトップを刻むみたいなパターンにするとかもありか。普通に。あ、そっち強かったな。多分ね、今ね、これね、あのね、エニシでしたね。トップで出し、トップっていうか、フーマ出してくるの、多分。それが正解っぽい感じした。で、セット、はい。セット、OK。セット、OK。セット、OK。新鋭、マジ弱いけど、エニシ召喚していく。さあ、これで、スキル発動してぶん殴りに行くしかない。で、マストカウンター決めよう。マストカウンター。クモツ、はい。クモツどっち、それはスルーだな。それはスルー。フーマいるんで。フーマとキザルいるんで、それはスルー。全然いい、クモツは。さあ、相手困ってるぞ。え、クモツ止めないとなってるぞ。支援の効果発動しない。支援、キザルの効果を発動、あ、キザルのもいいか。キザルの効果を発動していく。さあ、効果破壊は無効になった。で、スキルを発動していく。さあ、大丈夫か。さあ、ヘルカイザルよ。なんか、プレミしたけどいけるか、これ。ガバプレイングでも、勝てるということを証明していけ。いけ、サイバルティックオーバーフロー。ちょ、2枚発動やめてね。サイバルティックオーバーフローの2枚発動はマジでやめて。あ、でも2枚発動でも一応墓地から2枚除外すればいけるわ。オーバーフローを止めた。来た、神ゲーだ、神ゲーだ、神ゲーすぎる。ちょっといい感じかもしんないけど、さすがにちょっと使い込んでなすぎて、プレイングがマジでガバい、これ。
いやそれはいつの話か。でこれでポイントが いくつも持った1枚持った。よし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 いいぞ。さあお相手の方クローホーガン選手よろしくお願いします。デュエル3倍。これはドヤ顔で6ラニドル2枚セットしてエンドではこれでいいのでは。さあドヤ顔でエンドしていきましょう。さあクローホーガン選手どうするんでしょうか、この最強場面。まあおそらく知らぬいかなんかだと思うんですが、レベル関係なんでね、多分このキャラクターレベル加工 BF っていうパターンもありますか。知らぬい、 OK、 知らぬいはマジで二刀流シンクロさせなければいける。さあモンスターを捨ててデッキから知らぬいモンスターを置いて特殊召喚できるが、ゴズッキーを、手札から墓地に送ることによって、デッキから知らぬいモンスターを置いて特殊召喚することができる。さあこれで知らぬいのモノロフ OK。モノロフは除外されるのはめんどくせえが、これ戻そう。これさ待って、でもそのまま殴られるとかやめて、ちょそのまま殴るみたいなパターンやめて、そのまま殴るマジでやめて、ちょっとあの一回そちょっとおいふざけんなよ。みんな六無臭炎に対するプレイング結構なんか昔のまんまじゃない、ふざけんなバカタレが。こうしてでこれでペペってやって、これで引くのが何だったらいいんだ。キザルとかが一番いいか、ワンチャン打点だけし。ゴズキいいね、ゴズキは別にいいや、ゴズキは別にいい。でこれワンドロー入る、あー弱え弱すぎる。どうしよう、これ打つしかないのか、打つしかない、打つしかない、いやこれ打つしかないとか弱すぎないこれ。待って、いやもうこれ後でよかったか。で新鋭召喚してで1700打点にしとくか、1700打点にするっていうパターンあるな、二刀流。いやでもさこれさ1700打点にしたところでさ、いやしたところでなんだよこれ、殴るしかねえ、いけなんだこの新鋭ビートやばい、ちょっとマジでこれチューナーとかでさえもこいつ多分さ500打点超えるんだよ多分。これさすがにやばいよね。でこれデッキトップ俺ドローできないらしいじゃんこれ。いやこれあれかな、これ言うてさ何供物セットしてこれ守備用紙で置いといた方がまだ良かったみたいな説ある、これもしかして。これでさだってチューナー出てくるじゃん、チューナー出てきて、チューナーでさ、弱すぎるだろ、弱すぎるだろこのビートダウン。なんだよこれ、ふざけんなよ。なんで新鋭ビートって聞いたことねえぞ、聞いたことねえぞ。ああ、どうしてだよ、どうしてみんなこんなにうまいんだよ。どうしてだよ。